皆さんこんにちは、食べ歩き研究所のさわちゃむです。今回はですね、京都の四条河原町にある洋食屋さんを研究します。で、このチャンネルでは京都の美味しいお店を研究しています。グルメ情報を見逃したくないよって方はチャンネル登録して研究員の仲間になりましょう。で、本日のたまランチ洋食屋キッチン、ひでさんです。ありがとうございます。で、お店の雰囲気はこのような感じです。で、カウンター席と2階にもテーブル席があります。で、この洋食屋さんの店主が阪神タイガースのファンで、お店にいっぱいグッズが飾られていました。で、お店の常連さんからもらったみたいです。で、こんな山ほど阪神グッズが飾られている洋食屋さんはもう京都でひでさんしかないはず。貴重なお店ですよね。で、タイミング良ければ気さくな亭主と楽しい会話もできます。京都でおすすめの洋食屋さんも教えていただきました。研究に行きたいと思います。で、メニューはこのような感じです。で、定番の洋食メニューがずらっと並びまして、もう私一番気になったのがこちらの洋食弁当です。で、私の好きなものが集められています。で、令和時代とは思えないプラス50円でヨーグルトがいただけます。お口直しに最適でした。で、それにしてもアルコール、もうこの値段安いですね。ソフトドリンクもめっちゃ安かったです。もうほんと昼飲みにいいやんって思いました。で、早速到着いたしました。ひでさんの洋食弁当です。で、お値段は1480円です。で、ひでさんの洋食はすべて手作りとなります。で、こちらのハンバーグは柔らかめの食感でした。で、平たい感じの食べ応えあるエビフライで、あと甘めのクリームコロッケもございます。で、こちら真ん中にある照り焼きステーキは本当柔らかくて、気づいたらペロリと全て食べてました。で、個人的にコーンスープを出してくれる洋食屋さんは大好きです。で、この中でどれが食べたいですか？ぜひコメント欄で教えてくださると嬉しいです。で、実際に食べに行って研究するのもおすすめ。スペシャルたまランチでした。で、お買い物帰りにフラッと寄って大正解。洋食好きな研究員様はぜひチェックしてみてね。では次回の動画でもお会いしましょう。バイバーイ。